ださい、このガレワン号さんのサービスの良さ。見て見て、ほら見てほら、もほらほらほら、う水も出る。ほら、ここだけ水もでかいからね、船も大きくなった。積もと式もある。ちゃんと勉強してきてますね、YouTube 見て、予習してきました。使いますか？大丈夫です。大丈夫ですか？皆さん、こんなサービスのいい釣り船ないですよ。ズボン降りてますけど。あ、失礼しました。またここに出しておきますね。またここに出た。